俺の名前は翔。都内で会社員として働く45歳。専業主婦の嫁、すみ子とマンションで2人で暮らしている。結婚して15年。新婚のような新鮮さこそないが、安定した関係を築いていた。まあ、そう思っていたのは俺だけだったのだが。ある日、すみ子がお風呂に入るため、浴室に向かっているとき、リビングに置いてあったすみ子のスマホに一通のメッセージが届いた。旦那いない日いつ？大好きなすみ子に早く会いたい。そんな言葉がポップアップで表示されていたのを見てしまった。すると、浴室に向かっていたすみ子が慌ててリビングに戻ってきた。スマホを忘れたことに気づき、取りに戻ってきたのだ。俺はさっきのメッセージを見たことは伝えず、すみ子の足音とともに目線をテレビの方へと背けた。あたかもテレビに夢中で何も気づいていないかのように。そんな俺の姿に、すみ子は安堵して、スマホとともに浴室へと戻った。そう、最近のすみ子はスマホを手放さないのだ。こうして見てはいけないものを見てしまった俺。この時はあまりの驚きで、ただただ呆然とするだけだった。その後、怒りが湧いてきたのは翌日のことだった。間違いなく黒なんだろうけど、一瞬見ただけでは何とも言えない。まずはしっかりと証拠をつかまなければならない。俺は翌日、仕事のある日は比較的早く寝てしまうが、この日は、すみ子が寝静まるまで寝たふりをして待っていた。すみ子は俺がいつものごとく寝ていると思い、スマホを見ながら何やらニヤニヤとしている。どうせ真男とメッセージのやりとりで楽しんでいるのだろう。こうして俺は眠気も我慢して必死にすみ子が寝るのを待ち続けた。そして深夜2時頃になり、ようやくすみ子が寝たのだ。俺は恐る恐るすみ子のスマホを手に。やってはいけないことと分かってはいましたが、あんなメッセージを目にしてしまった以上、こうするほかにない。だって、お小遣い制で更新所なんてもってのほかだったから。すみ子の誕生日を入れると、簡単にロックを解除できた。こうして、すみ子のスマホのメッセージアプリを開くと、それらしき男はすぐに見つかった。そいつの名前はカイト。会話のやりとりから会社などもわかった。すると、そのカイトとのやりとりで、一つ気になるものを見つけた。あさっては水曜日でしょ？水曜日は旦那いつも遅いし、家に来てよ。と、真男を誘うメッセージが。確かに俺は水曜日、定例会議などの関係もあり、ほぼ確実に23時は過ぎる。下手すれば日付が変わることも。それを把握しているすみ子は、あえて水曜日を選んで、真男を自宅へと誘ったのだろう。つまり、確信犯というわけだ。こうして俺は、翌日すみ子に対して、今週の水曜日に出張が入ったと、あえて嘘をついた。すると心なしか笑顔になったが、すぐに表情を戻して、了解、出張頑張ってねと一言。内心はほくそ笑んでいたのだろう。俺が何も知らないと思ってな。この日もスマホを片時も手放さず、そして誰かにメッセージを打つ。どうせ俺の出張を真男に報告しているのだろう。俺はすみ子の行動を容易に想像することができた。こうして迎えた出張の水曜日。いってらっしゃい。と、俺を見送るすみ子。水曜日は、すみ子が夕方、必ず買い物に行くので、俺はそれですみ子が家を開けるまで、近隣の漫画喫茶で待機した。いよいよ迎えた X デーだけあって、
漫画や雑誌を読んでいてもなんだか落ち着かない。こうして夕方になり、すみこがそろそろ出かけるであろう時間に漫画喫茶を出ることに。そして家へと向かった。鉢合わないように警戒しながら。自宅に着くと、すみこの車はなく、やはり外出していたようだ。俺はその隙に自宅へと戻り、ベッドの下へ隠れることにした。真っ暗で身動きも取れない。狭く窮屈な空間でひたすらその時を待った。居心地が悪く、1時間が3時間くらいに感じた。こうして待つことを1時間。スマホを見ると18時過ぎ。玄関のドアが開いた。やはりすみこ一人の足音ではない。そして入ってきた足音は2人だ。さらに声も男女の声が聞こえる。ものすごく楽しそうだ。まさかの旦那出張とか最高。ははははは。今日はいっぱい楽しもうね。帰ってほしくないやいや、俺はここにいるぞ。何も知らずに何を言ってるんだ。こうして2人は終始仲良さそうに会話をしながらベッドの上に。真男とすみこは俺の存在に一切気づいていない。とても楽しそうだ。俺の怒りは頂点に達した。2人してふざけやがって。いい加減にしておけよ。何も気づいていない2人は最高潮に盛り上がっている。そして俺はついにベッドの下から出て2人の前に登場。あっけに取られる真男とすみこ。真男とすみこが固まる。お楽しみの最中だったので、2人ともあられもない姿で硬直。するとすみこがそんな状態にもかかわらず、意味のわからない抵抗。ショー、違うの。これは、とにかく違うの。そんな意味のわからない言い訳が通用するはずがない。しかし、真男も続けて、違うんです。こいつらはどこまでアホなのか。俺は心底呆れて、思わず鼻で笑ってしまった。話にならない。そしてすみこは泣き出す。いやいや、泣きたいのはこっち。そんなセリフは心の中に閉じ込め、俺はこの2人にさらなる反撃を用意していた。必死に言い訳する2人。そんな中でインターホンが鳴った。ちょっと待って。服を着なきゃ。てか誰なのよ。すみこが慌てたが、俺は脱ぎ捨ててあった服を外へ投げた。やめてー。すみこも真男も叫ぶ。そんな中で家に入ってきたのは、すみこの両親と真男の両親だ。2人はそんな両親の姿を目にして言葉を失った。そうなんです。実は俺が事前にすみこの両親にコンタクトを取り、さらに独自に調査して真男の両親も突き止めコンタクトを取っていたのだ。こいつの調査に関しては頑張ったと我ながら感謝している。両親を前にあられもない姿で立場のない2人。呆れ返った両親たちが詰め寄る。泣いたりうなだれるだけの2人。これだけでも十分な制裁だが、俺はさらにスペシャルな制裁を用意していたのだ。再び我が家のインターホンが鳴る。真男もすみこも慌て始める。今度は誰なのよ。もうやめて。なんなのよこれ。そんな言葉を無視して、俺は玄関のドアを開ける。そこには、すみこの友人と真男の友人の姿が。これももちろん、俺の作戦通り。SNS で探してコンタクトを取りまくったのだ。とても頑張った俺。そして、全員に同じ日程の同じ時間に集合をかけていた。そのため、
こうしてみんなが一堂に俺の家へと集まったのだ。真男とすみ子があられもない姿でうなだれているのを目撃。何してんの？浮気とか最低でしょ。ガチクズじゃん。浮気とか引くし友達やめるわ。そんな言葉が次々と飛び交う。そこに応戦する形で両親たちもヒートアップ。すみ子の親に関しては娘にパチーンと一発。真男の親もすかさず息子をつかみ揺さぶり騒ぐ。まさにカオスという現場だ。そろそろ最終処理に入るか。みんながヒートアップする中で、俺は机に離婚届を叩きつけた。ここまで好き勝手なことをしたのは自分のくせに、離婚届を目にして、すみ子の顔がさらにこわばった。何をビビってんの？お前のせいでこうなってんだけど。俺は冷静にそう言った。するとすみ子は、離婚だけは嫌だ。今にも消えそうな声で囁く。そりゃそうだろうな。真男を調べると会社員だが、月収は15万円ほどで、いいと言えるものは顔くらい？だからこそ専業主婦のすみ子は俺を ATM 扱いして、真男はイケメンだが遊ぶぐらいがちょうどよかったんだろう。そんなすみ子の考えも見えすいてた。だからこそ、俺の離婚する意思は変わらないし、こんなクズ女の嘘の涙に同情する気持ちももちろん、許す気持ちもさらっさらなかった。俺は表情を一切変えずに、離婚届への記入をするよう伝えた。さっさと書けよ。おい、早くしろ。友人たちも次々と俺の言葉に続く。自分が悪いんだから書きなよ。ごねるとか自己中すぎでしょ。そして、根負けしたすみ子は泣きながら離婚届にサインをする。こんなあられもない姿で、大勢の人の前で離婚届にサイン。こんな屈辱、なかなかないでしょう。こうして二人の関係は終わった。それと同時に、俺もこの後すぐに離婚届を出しに行くことを告げた。もちろん、二人に慰謝料として300万円ずつ請求をすることも伝えた。二人は抵抗する気力もないのか、うなだれているだけで完全敗北。真男は両親に引っ張られながら連れられて家を出て行った。その後、実家に連れ戻されて、両親の管理下で生活するようだ。今の仕事だけでなく、アルバイトなども複数させて、早急に慰謝料を返済させるとの言葉を両親からいただいた。そしてすみ子は、両親にも見捨てられたようだ。路上生活でもして頭冷やせ。もう娘とは思わん。そう言い残して両親は家を後に帰っていった。友達もみんな帰っていき、すみ子は再び泣き叫ぶ。しかし、俺は絶対に許さない。すみ子を家から追い出して、俺は離婚届を出しに向かった。出て行かなければ、慰謝料をもっと増額すると伝えると、すみ子は慌てて泣きながら、必要最低限の荷物を持って家を後にしたのだ。慰謝料増額なんてないけど、アホなすみ子はその言葉に萎縮したんでしょうね。それだけでなく、俺はすみ子に対して一括での慰謝料返済を命じた。それと同時に、知り合いの時給のいい住み込みバイト先を斡旋、お金を借りさせた。そこに300万円の借金をして、今も慰謝料返済のために働いている。最後までお話を聞いてくださり、ありがとうございました。次回の動画も楽しみにしていてください。